まずきっかけはヨヨカさん、なぜドラムに？他の楽器に興味がないぐらいそのドラムしか見てなかったらしくて、今回アメリカ挑戦するってことなんですけど、改めてなぜアメリカなのか。アメリカってやっぱり特に西海岸の方は、ロックの本場、インスピレーションを自分のセンスだったりとか、そしてドラムの技術、音楽っていうところに生かしていきたいなっていう。教育なんかどんな風になるといいなとか。今のこう日本の教育もいいなと思うんですけど、でもこうもっと生徒が、はい、皆さんこんにちは。ビジネスディープインタビュー9クエスチョンズ始まります。今回のゲストはですね、12歳のドラマーのヨヨカさんです。テーマは12歳の海外挑戦ということですが、佐々木さん今日はどんなことを聞いていきましょうか。そうですね、はい、今日ねちょうどニュースウィークにもこうやって出てて、ね、12歳になった天才ドラマー、ね、ロックの本場アメリカに行くってことで、はい、まあ、なんでアメリカに行くかとか含めて、はい、アメリカ行った後何したいかとか、はい、そういったか未来について聞きたいですね。そうですよね。ヨヨカさんやっぱり今っぽいアーティストというか、うん、なんかその辺どういうふうに人気が拡大していったかのもちょっと聞いてみたいなと思います。ということで今回は9つの質問を通してヨヨカさんに12歳の海外挑戦深掘りしていきたいと思います。では今回のゲストをお呼びしましょう。ドラマーのヨヨカさんとお父様の相馬明文さんです。よろしくお願いします。どうぞお座りください。はい、ヨヨカさんと相馬さん、ナインクエスチョンズへようこそお越しくださいました。お願いします。ありがとうございます。はい、かなり今世界的なドラマーの方ですけれど、ちょっとプロフィールをご紹介します。2009年10月、本当つい最近みたいな感じですけど、2009年生まれで1歳からドラムを始めて、4歳からライブ活動、そして5歳で今度家族、これお父様も加入されてるんですよね、はい、兼ね合いヨヨカを結成して、さらに幼稚園でも CD デビューと、で、2018年ですね、世界的な女性ドラマのコンテストで、チャンピオンになって、で何よりもですね、こちら YouTube であのレッド・ツェッペリンの曲がすごく、有名になって世界に拡散しているということ で今回海外に挑戦するということですよね。はい、海外どちらに行くんですか。アメリカの方に行こうかなと思ってます。すごいですよね、12歳で。アメリカどこ行くんですか。アメリカの西海岸の方のロサンゼルスの付近というか、ね、まだ決まってないんですか、どこに。そうなんですよ、移住して住む場所は今ロサンゼルスの方に行ってから決めようと思っていて、なのでまだ決まってないですね。あ、そうなんだ、大胆ですね。そうですね、現地調達って感じですね。ご家族で行かれるんですよね。はい、はい、お父さん楽しみですか。そうですね、楽しみと不安と半々ぐらいですけども、ど、まあ、彼女自身は本当不安は何もない不安は何もないみたいですね。すごいですね。全然緊張してないですね今も。あ、そんなしてないですね。さすが、離れしてます。いえいえ。お父さんは仕事を辞められていくんですか、ね、はい、はい、もともとは私札幌市の公務員で、はい、学校、小中学校の事務職員をやっていたんですけども、14年間そちらを勤めさせていただいて、まあ、こっち娘の海外挑戦っていうことに、本当にそっちにコミットするというか、うん、そのために、仕事を辞めてチャレンジするっていう決断をしました。ヨヨカさんのドラムテクニックもですね、どのぐらいすごいのかちょっと視聴者の皆さんも気になっていると思いますので、まずはちょっとこちらの映像をご覧ください。
すごいテクニック、うん、もう どうですかお父さん井岡さんの成長ぶりを見ていて、まあ、難しいところなんですけどドラムのことをねなかなか伝えるの難しいんですけど、うん、まあ、彼女がその、他のドラマさんとちょっとこう違うところというか、うん、あの、まあ、自分たちが思う彼女の一番いいところっていうのは俯瞰力だと思っていて、まあ、常にこの演奏するときに他のこう演者さん他のパートの方々の演奏をよく聞いてよく見ていて、でその場の状況を常にこう判断してその今奏でてる音楽や表現がに対してどういう適切なドラムを叩けばいいかっていうことを常にそう判断できる子だなっていう、はい、だから自分が没入しないであの全体性を常に考えてるっていうのが本当にこう2歳3歳の時からもう本当にそれがあったので2歳からですかそこが気づくんですか2歳3歳にそうです本当にこう周りの音をよく聞いて、あの自分のプレイに一生懸命ならないで、まあ、どう音楽を良くしていくかってことを常に考えているっていうのは今も変わらずそこがやっぱりすごくあのいいところだなとは思ってます。なんか上から見てるような気分なんですかね どんな気分なんですか。そうですね、はい、あのその俯瞰っていうところはあの昔から本当そうで、あの例えばすごい楽しいライブがあったとするとそのライブの記憶が結構自分の後ろ上の方から見てる感じのなんかドローンから見てるみたいな、なんかそんな何でしょう、そういう記憶で残っているんですよね。その叩いてる時とかその多分瞬間は本当にでもなんかあのその瞬間はそんなに俯瞰で見てるって感じは自分は してないんですけど、でもその周りのことをこうアイコンタクトで撮ってセッションしたりするっていうのは結構昔からあって、それも一つの俯瞰なのかなとか思いますね。その俯瞰って視覚的なものも含まれるんですか、聴覚的なものだけじゃなく。あどうなんでしょう、そこまで考えたことはないです。でも、うん、ほとんど結構静止画で残ってることが多いので、そうですね、そんなにこういう匂いとか、うん、感触っていうのはそんな覚えてないかもしれないです。今の話聞いてて思い出したのが中田英寿選手とかもやっぱりちっちゃい頃ってサッカーやってても全体で何が動いてるのか全部分かったらしいんですよ。なるほど。あと風間彌弘さんっていう有名な監督もいるんですけど、うん、そういうのに似てるなと思って。あ、うん、なんかそうかもしれないやっぱこれ選ばれた人だけ選ばれた人もんだけドローンっていうのは面白い。じゃあ今日の収録も後で振り返ると上から見てるようにそうですね、多分なんかここら辺とかちょっと上から見てる感じはあるかもしれないです。すごいですね、なんか司会者とかやった方がいいかもしれないですね。いやそんなに進行は上手くないので。い司会者だともったいないですよ。もう我々が言えばいいだけ。失礼しました、はいはい、ではちょっと早速あのここぞの質問を深掘りしていきたいと思いますが、うん、まあ、どれも聞いていきたいんですが、佐々木さんどこから行きますかね。あ、はい、やっぱりこのドラムってところでそのなんかこれまでの ね歴史を知りたいですね。まずきっかけは井岡さん、なぜドラムに。はい、私が始めたのは1歳半頃の時なんですけど、あの昔あの私の両親が、2人とも音楽をやっていまして、その2人でユニットを組んでいたんですね、うん、そのユニットが兼ね合いというんですけど、その後から私が生まれて兼ね合いよよかになったんですけど、その兼ね合いというのをやっていて、その中であの家がこうレコーディングスタジオみたいにいろんな楽器が置いてあって、その家にいろんなミュージシャンの方々だったりとか、そして父があのレコーディングエンジニア的なこともやっていたので今もやっているんですけど、なのでそのレコーディングをしに来た方だったりとかっていう、そういう場面をあの昔から見ていて、その耳を保護しながらハイハイしながらその
レコーディングだったりとかリハーサルを見ていたんですけど、その毎回毎回見ている中で私が毎回こうドラムの方に寄っていってドラムしか見てなかったというか、他の楽器に興味がないぐらいそのドラムしか見てなかったらしくて、自分はもう記憶がないんですけど、でもそのすごくこう真面目に見ていたので両親がドラムやってみたいのかなと思ってくれて、あの椅子に座らせてくれたっていうのがきっかけなんですけど、あの私の家族はあの私以外にドラマーがいなくてですね、少しできるっていうのはあるんですけど、こうしっかりとドラムを上手いって言ったらあれだけどなんか叩ける方はいなくてなのでこう私は独学というかほとんど独学でやっていまして、こう両親に教えられることもなく自分でこう昔から両親とセッションをしたりとかして、その金谷よゆかというその家族バンドのオリジナル曲に自分でこうドラムを考えたりとかっていうことを昔からしていましたね。なるほど。お父さんはやっぱ覚えてますか、その時のよゆかさんがドラムに、はい、ガシッと関心向けたという、ね、うん、本当に他の楽器には目もくれずという、うんうんうん、ドラムをずっと1時間2時間平気でずっとじっと見てるっていうことがあったので、さすがにこれは何かあるなっていう形で椅子に座らせて、最初はまあ1歳だったので足がドラムだとペダルがあるんですけどそれに届かないっていう状態だったんですけども、本当にその頃から家族で、まあ、私がピアノ弾いたりとかギター弾いたりっていうのでセッションをして自由にやっていくっていう形から始まって、本当に3歳とかの時だと思うんですけども、自分たち僕ら夫婦はシンガーソングライターみたいなこともやったりとかしてたんですけど、曲を、ギターとかで作るとなんか伴奏が入ってくる、急にあれなんか伴奏入ってきたなと思ったらヨヨカが叩いててこれなんかバンドできんじゃないかなっていうのから、そのオリジナルを一緒に作ってバンドを結成したっていうところが始まりだったんですよね、すごいですね、独学っておっしゃったんですけど、なんか YouTube 見たりとかいろんな映像見たりとかそういうこともあんまりなくですか？そうですね、昔は YouTube とかも見ずに、私今も楽譜が読めなかったりとかしてこう全部耳の情報だけでこういろんなものをやっていて、そしてこのカバー動画だったりとかっていうのはあのカバーというそういうことをするのは本当に最近で、あのその4年前5年前ぐらいから始めたことで、それまでは全くカバーというのはやってこなかったんですね、なのでそのなんだろう、YouTube を見るとかそういうこともなくて、本当に独学で自分で考えるっていうところが、オリジナルをね、オリジナルの楽曲をこう主にやっていたので、自分でこうドラムフレーズを考えて、提案してきてみたいな形で、バンドメンバーとして接してたっていう感じですね。本当に4歳5歳ぐらいの時から、4歳からライブ活動を一緒にやってるんですけど、それどんどん上達して自分でこれはなんか自分に向いてるなと思いましたか？どうなんでしょう、なんか自分はそんな分かってなくて、でもこう自分はこう昔からやっているので、なんだろう、好きという概念がこう覚える前に、こう日本語を覚える前にこうなんだろう始めたことなので、自分の中で一つの第一言語みたいなもので、なのでなんか何なんでしょう、向いてるなとかそういうのはそんな思う前からやってたのかなと思います、空気を吸うようなものに近いのかもしれないね。ドラムはこう手段というか一つの本当に言語のような形で、ドラムを通して本当に世界中の方々とつながって仲良くなるっていうことが彼女の一つの本当に財産だと思っていますし、ドラムを使って何かを表現するっていう、ドラムが好きというよりもなんかこう手足のように使っているようなイメージありますね。その場合何か表現したいことってどういうことになりますか？もしかしたら言葉にするの難しいかもしれませんけど、そうですね、その時の感情みたいな
でもその時の感情なんですけど、でも自分の脳とか頭で考えてるのは本当に日常的なこう夕ご飯何かなみたいな、なんかそんな感じのことを考えてるので、なんだろう、体的な感情をこう音に出してるっていう感じなのかなと思います。今のなんか話も、解説すると、はい、あのドラムを叩いてる時も、いや、なんかその没入しないっていう俯瞰で見るっていうことと通じるんですけども、うん、なんかこうすごい、まあ、本当に何千人とか 何万人っていうステージの時も、うん、なんか夕飯のこと考えてるみたいなこと言うから、すごいですね。それなんかこう、それこそ本当に一つ別人格でしっかり見てるんじゃないかなっていう、うん、あのことをなんか感じてますけど、合ってますか？分かんないんですよ、はい、その時は分かんないね。自分は全くそんなことを思ってないので、うん、なんかそうなんだみたいな感じですね。いいですね。でそれで自然にドラムに入ってたと思うんですけど、世界中から問い合わせが来るじゃないですか、はい、でいろんなプロジェクトやってくれとか、後でまたその話になりますが、アメリカも含めて、そうなった時に、あ、やっぱり自分はドラムで何かしたいなっていう気持ちは芽生えてきたってことなんですかね。自分はこうドラムというところよりは音楽だったりとかアートとか、その総合的なところがすごく好きで、だからその音楽でいろんなことを活動していきたいなとは思いますね、うん、こういういろんな方と一緒に活動することができたりしてからは、うん、すごい音楽が好きなんだなっていうのは思います。ちょっとどんどん聞いていきましょうか、うん、はい、次英国調整も聞いてみたいですけど、今回アメリカ挑戦するってことなんですけど、改めてなぜアメリカなのかっていうことと、今向こうに行ってどんなことをしたいのかっていうのを聞いてもいいですか、ね、はい、はい、なぜというところで言いますと、いつも3つの理由を言っていまして、はい、1つ目はアメリカってやっぱり特に西海岸の方は、うん、ロックの本場だと思っていて、そのロックの本場でこういろんなことを体験するというか、そこで音楽をする、そしてそのアメリカといういろんな世界中の才能のある人たちがこう集まってくる場所じゃないかなと思っていまして、そういういろんな才能のある人たちがいる中でいろんな方とセッションをしたりとか、うん、一緒にコラボレーションをしていろんなインスピレーションを受けて、そしてそのインスピレーションを自分のセンスだったりとか、そしてドラムの技術、音楽っていうところに生かしていきたいなっていうところが一つで、二、うん、つ目は言語というところで、うん、やっぱり今の何でしょう、共通言語というか世界の共通言語として英語というのがあるんじゃないかなと思っていて、はい、今までもいろんなこう英語を使う場面とかあった中でも、今私は英語を勉強中なんですけど、うん、こう初めてアメリカに行った時とかは全く話せなかったし、こう英語にも興味がなかったので、そんな中あっちの方々と音楽でもやっぱりコミュニケーションを取ることはできるんですけど、でもやっぱり具体的なところっていうのはこうお話しできないなっていうのに気づいて、そこでいろいろ後悔したりとか、インタビューの中でもこう伝わらなかったりとかっていうところが、向こうのメディアに、はい、あ、なるほど、あって、そして自分も作詞作曲をする人なので、作詞も英語でできたらいいのになとか思ったりするので、そういう中でやっぱ英語は大事だなと思っていて、そしてこの12歳っていう、こう感受性が強い時、そして吸収力がある時にできるだけ早くこうネイティブの環境というか、ネイティブの感覚っていうのをこう取得というか取り入れるっていうのはやっぱり大事なんじゃないかなと思っています。はい、そして3つ目、はい、はい、3つ目は多様性というところで、今まで私アメリカに5回行ってるんですけども、
の5回行ってる中でやっぱりアメリカにはいい意味でも悪い意味でもいろんな多様性があるなと感じて、例えば人種だったりとか宗教だったりとかセクシャリティだったりとかっていうところ、そしてそういういろんな人がいる中でいろんなことを学んでそして感じて、それをこう自分のセンスだったりとかこう歌詞だったりとかっていうところに生かしていきたいなと思っています、うん、やっぱり多様性がある環境の方が刺激を受けますか？そうですね、うん、いろんな刺激を受けれるんじゃないかなと思っています、うん、でヨヨカさんがお父さんに言ったんですか？アメリカ行きたいっていうふうに。そうですね、あの去年の11月にあのこのずっとコロナ禍で行けなかった中、久しぶりにアメリカに11月1ヶ月、家族みんなであの行ったんですけど、そのロサンゼルスの空港に降りて、その空港を出た瞬間にあここだって自分の中で思って、こう具体的なこう引っかかりがあったわけじゃないんですけど、こう多分この空気感というかフィーリングがやっぱり好きだったんじゃないかなって自分は思っていて、その1ヶ月の中でもこうそうあここだって思った後もいろんな のあっちのミュージシャンの方と一緒にセッションする中でもいろんなことを、あやっぱりここで移住してきて挑戦するってことが自分にとってこう一ついいことというか大事なんじゃないかなっていうのを感じましたね。そうですね、その昨年の、11月っていうのは本当にこの今後の道を決める家族で、4人に行ったんですけどもための1ヶ月だったんですね、うん、というのもコロナ禍の、前、先ほどのレッドゼッペリンの動画もありましたけど、はい、あの2018年の、6月から世界でこういろんなこうバズが生まれて、いろんなこう番組だとかいろんなお誘いがあった中で、まあ海外にも行ったりいろんなお仕事をさせていただく中で、まあ僕らの中でも家族の中でもまあアメリカに挑戦するっていうことはほんのりとこう頭にはあったと。で実際にあのビザを取るために少し動いたりとかいろいろ調べたりしたことも実はあったんですけども、そして2020年、コロナに入る直前もアメリカに実はいて、いろんな方とこうセッションしたりしてたんですけども、突然、コロナになって、実は2020年はいろいろ海外のお仕事もたくさん入っていて、もう本当に楽しみにしていたですね、いろんなプロジェクトも動いていて、もう 100% 中止になってしまって全てなくなってしまったと。で最初はこうまああのまあ、ちょっと休む時かなっていうところで、まあ、家族の時間をしっかり大事にしてっていうところで、まあ、1、2ヶ月は良かったんですけども、それからもう彼女のフラストレーションというか本当にライブができないことの辛さ、うん、あと海外に行けないことの辛さっていうものがあって、そしてそれが5年生の時だったんですけども、小学校で6年生になってもまだコロナが収まらない、海外に行けない、で中学になってしまうっていう時に、まあ、先ほど英語の話もありましたけども、彼女の可能性とかを考えると英語のことだとか、本当に世界のトップレベルのところで切磋琢磨して揉まれていかないと、これから本当にあの今の段階で揉まれないと世界と戦っていくドラマーになるっていうのはなかなか難しいかなっていう、まあ、そういうチャンスがあるんであればチャレンジ飛び込んだ方がいいかなっていう、まあ、葛藤がある中でタイムリミットがもうこの彼女が12歳まで生きてない中での2年間が失われたっていうのは、まあ、誰の責任でもないんですけど親としては非常に重いもので、でかつ私は公務員をやっていたので、これを安定を取るのか本当にチャレンジを取るのかっていうのにものすごいこう悩み続けた 2,3 年だったんですね。でまあ、本当にこうサウンドプロデュースとかいろんなマネジメントもそうですけど、いろんなことを一緒に家族でチームでみんなでやってきてっていうところだったの でそういう中であの、まあ、彼女がもうこの将来を決めるための1ヶ月間にしようって言ったらもうすぐもうそういう答えだったんで、
まあ、これはもう逆にこうチャレンジさせないっていうことを選択するのは親として失格だなと思って、まあ、チャレンジを選んだっていうのが今年の1月からこのアメリカ移住のためにアメリカ挑戦のために動き出したっていう形でした。素晴らしいですね、うん、すごいしっかりしてますね。いえいえ、いや、でもこのアメリカ移住を決意してから、うん、決断してからはもっとこう自分の気持ちというか、うん、そういう思いを言葉にするっていう場面が増えまして、うん、それからまたこうなんだろう、いろんなことを言葉にするっていうところを頑張っていますね。なんか、うん、アメリカっていうことでやっぱり英語ですよね。これ見てる方もビジネスパーソンとか起業家の人が多くて、はい、英語って結構大きなテーマで、うん、本当にみんな悩んでるんですよね。でどうしたらいいのかって悩んでるんですけど、でよゆかさんこれにどうチャレンジしてるのか、今どんな勉強してるんですか。そうですね、はい、私は今の勉強法としては、はい、教えてください。オンライン英会話を毎日こう毎日2回できれば2回やっていまして、今日はやってないですね。この収録のせいで勉強の邪魔をして、いえいえ、やっていまして、そしてそこでこう会話をするっていうところを一応やっています。そして休みの日とかその平日でもこう家族で夕食だったりとかを食べるときはいつも英語のドラマだったりとか英語のアニメだったりっていうのをこう字幕をつけながら、英語字幕だったりとか日本語字幕をつけながらそれを見てこう食べたりとかをしてますね。そしてあとなんだろう、まあ本当中学の本当に基本的な参考書とかも、まあ、ね、うん、解いたりもしつつ好きな曲の歌詞をやったりとかもしてる。たまに好きな曲の歌詞を自分で歌いたいなとか思った時だったりとか、好きな曲を見つけた時はその歌詞を調べたりもしています。なるほど。やっぱり英語が必要だと思ったら、まあ、さっきおっしゃったように行ってコミュニケーションしたりとかするのはもう必要だって感じたからですかね。そうですね、うん、エレンショーに出た際も、はい、通訳さんがいたんですけど、はい、有名なトークショーですよね、はい、その時もやっぱり自分の言葉で自分の思いを伝えられないっていうのは結構いろいろ後悔していまして、そのいろいろなんだろう、ちゃんとしたこう具体的なことを自分で言えないっていうのは本当ちょっと辛いなと思いまして、そのエレンショーの時もそう思ったんですけど、その後にウイスキャゴーゴーというすごく有名なライブハウスがありまして、はい、そこでライブをした時もこう PA さんとか、うん、こうスタッフさんとかにこうしてほしいみたいな、こう耳にこれを流してほしいみたいな、結構細かいお願いをしなきゃいけないわけですね。なのでそういうところもやっぱり伝えられなくて、そのままちょっとトラブったままこう演奏しなきゃいけないとかっていうことはこう多々あったので、そのレコーディングの時とかもこうしてほしいって言われても分かんないみたいな、逆にこう言われてもちょっと理解ができないみたいなこともあったので、やっぱり困ることが多くて、なのでやっぱり英語を習得したいなって思います、うん、なるほど。ちなみに次の質問として、家族移住っていうのがありましたかね。やっぱり相馬さん、お父さんも今英語は得意なんですか。どうなんですか。そうです、はい、家族全員その英語が、はい、本当に一から勉強 してるという形なんですけど、うん、やっぱりね、若い2人、真下に弟も9歳の弟いるんですけど、はい、子供たちの方がはるかにこう耳も発音も、ね、いいんですけど、はい、必死に勉強しているところなんですけど、本当まだまだ大変だなという、はい、感じですね、うん、今4人家族、はい、じゃあみんなで移住してみんなで今英語勉強してる。はい、今本当にみんなで勉強してるところです。みよゆかさんが今一番うまいんですか。いいえ、はい、でもリスニングは結構上達してきてるなって思っていて、
あの私の弟9歳で、はい、一番発音が良くて、こうアメリカに行った時もこう現地の方と話してる時もなんか発音がいいですよね。なんかすごいな、なんか若いってすごいなと思って結構若いと思いますけどねなんか弟の方が若いので弟さんが若い、確かに。なのでなんかそこはやっぱりできるだけ早く行った方が、なるほど、学べるところはあるなと感じますね。なんか、まあ、実際移住となると結構このプロジェクトというか大決断なんで、はい、お金もかかったりすると思うんですけど、あの、はい、クラファンという項目もあってですね、今どんなプロジェクトやってるかちょっと聞いてもいいですかね。はい、はい、そうですね、あの、うん、国内のクラウドファンディングは先日終了したんですけども、はいはい、本当にたくさんの方のご支援いただいて、うん、あの、まあ、渡米後の音楽活動、音楽環境を作るためのクラウドファンディングであって、うん、まあ、日常のこととはまた別のことなんですけども、はい、あの本当にあのクラウドファンディングの中で、あの私たちのこうストーリーや、うん、この歴史や、あの思いや夢みたいなものを描き切ったっていうところに本当に多くの方に賛同いただいて、あのおそらく既存のファンの方は3分の1ぐらいだったと思うんですけども、本当に新しい出会いをまた生んでくれた一つのきっかけでになったかなと思います。これからまた海外向けのクラウドファンディングも実はこれから始めるんですよね。で、もともと海外のファンの方の方が多いの で今それを英語でそれこそあの一生懸命作っているところでして、そこでやっぱ英語は必要なんですね。そうなんですよね、うん、そこでもやっぱりいろんなプロジェクトをやるってなった時に英語も必要になってきますね。ヨルカさんのマネジメントってのはお父様がやられるんですか？はい、今年の1月から、うん、もう本当に家族でチャレンジしようっていう、まあ、今まで事務所にあの何度か所属したことはあったんですけども、うんうん、まあ、やっぱ世界挑戦を本気でするっていうことになるとなかなかこう難しいところもあって、あのもう本気でもう僕らだけでまずは始めてみようということで一度、はい、4人からスタートして、お、まあ、いろんな方に本当に手伝っていただきながら、はい、エージェントですね。したら、うん、いや結構奥が深いビジネスですから ね、 で、 すね、うん、でもあちらに行って特に何か決まってるわけでもないので、うん、本当にまずはあの 4人から家族でチャレンジをまず始めるっていう、はい、形ですね。いやね、どうビジネスモデル築くとか、うん、かとかも面白いですよね。うん、どういうふうに販売していくかとか、うん、ね、そうですね、うん、プロモーションしていくかとか、本当に、うん、まあ、今360でいろんなことをやらなきゃいけないので、うん、まあ、非常に大変ではあるんですけども、うん、まあ、ある程度こう自分が得意な分野と苦手な分野ももちろんいろいろあるので、そこをどうチームを作っていくかっていうところを、うん、あのいろいろやりつつ、しかも日米でというか、はい、両方やりつつ、しかもまあ当然あの教育、通常の教育もしっかり、うん、あの人間としてしっかり育てていくっていうこともありますし、うん、自分たちがもう英語を勉強しなきゃいけないとか、まあ、本当に収入面とか資金面でも非常に大変なところも多くて、うん、はい、うん、企業みたいですよね。そうですね、うん、そういう感じしますね、うん、家族、はいはい、あのこれちょっとお父様よく聞かれると思うんですけど、子育てっていう項目があってですね、はい、なんか子供っていうのは同じ会社のプロジェクトのパートナーみたいな感じは今日受けてるんですけど、どうですか、何か具体的な方針、まあ、さっき伺った限り好きなドラムがあった時にちゃんと座らせたっていうところから始まってると思うんですけど、はい、そうですね、はい、これ実は結構こ、まあ、よく本当によくあの聞かれるんですけども、うん、まあ、無数にこだわりがたくさんあってこう、はい、本当にあの何時間でもお話できるようなことがあるんですけど、はい、まあ、一つ大きいのはあのやっぱ環境づくりっていう、うん、まあ、何か強制させるっていうことではなくて、彼女のスタートっていうのもその家にスタジオがあって、あのそのいろんな楽器が置いてある中で、あ、まあ、またあの絵を自由に描けるスペースがあったりとか、はい、何か子どもたちには自分を表現するツールを一つ作ってほしかったんですね、うん、というのも私と妻が出会ったきっかけもバンドをお互いやってて、そのお互いがバンドの大会とかで知り合って、あのお互いの曲に惹かれたからみたいなところから始まっているので、何か自分で表現するっていうツールを得ることによって、そこにセンスが共鳴した、センスこう感銘を受けた方々がと仲良くなれる、つながっていくっていうことの
あの一つの大きなきっかけになるので、それを得るっていうのは非常に大事だと思ってますね。なのでそういう環境にこう自由にこうあの放った時に、うん、ドラムの方に行ったので、まあ、ドラム、まあ、やりたければやればいいし、まあ、途中で飽きればピアノでもいいし、別に絵を描いてもいいし何でもいいんですけど、彼女はそこでドラムを選んだっていうことですね、うん。でもう一つはそのドラムを選んだことによって、僕らはドラムを教えなかったんですよね。あのドラムがそんなにできないっていうのもあるんですけども、そうではなくてバンドっていうものを作ったんですね。これはあの、私がベースを弾いたりとか、妻がギターを弾いたり、そしてあの彼女がドラマーとしてバンドメンバーとして関係性を築く。でこれっていうのがあの親子っていう関係性のこういうあの関係性の他にバンドメンバーっていう関係性も一つこう作ることによって、コミュニケーションのこうあのきっかけが一つ増えるというか。あ、なるほど。しかも言葉を覚えてない時から、ドラマを始めてたので、なんか例えば子供は親にこう伝えたいことがあってもうまく言葉にできないことがあったとしても、一緒にこうセッションしてるとなんかこう今日ちょっとイライラしてるなとか調子悪いなみたいなことが、まあ手に取るように分かると。でそういうことでまあ家族のコミュニケーションが一つ増えるっていうことと、やっぱり一つの楽曲だったり一つのライブだったり一つの作品に向かって家族でこうお互いをリスペクトしながら作り上げるっていう作業をやっぱ毎日行うことによって、やっぱお互いを尊重して本当にこうあのし合える。だからそれには年齢は関係なくて、本当に3歳4歳の時からバンドメンバーとして尊重していたので、本当にこう子供扱いをしたことはなくて、お互い対等 でしかもあのこれが例えばドラマーが私がドラマーで娘にドラムを教えるってなると、ドラマーはドラマーで同じこうパートが被るというか風に なってしまうと、なんか常に教える立場を教わる人みたいになっちゃうとこう上下関係ができちゃうんで、そうではなくてあえて別のパートにして、彼女がこうもうドラマーだよって任命することによって、彼女は自分であの安心して自分は誰もドラムを取る人はいないみたいな状態になって、しかもこう頑張ればその成果が出るっていう、一緒に曲を良くしていこうみたいなことに一つつながるっていう、なんかそういった子育てのいくつかの軸を増やしてあげることによってに、まあ、ある意味逃げ場を増やすというか、ここがダメだったら終わりじゃなくて、いろんなこうアウトプットもインプットも作ってあげる、コネクトを作ってあげることによって家族関係も良くなっていくっていうことですね。そういうとこもこだわりは、うん、はい、一つでした。今回のことも、はい、僕ら夫婦がまあ、ミュージシャンの夢は追っていたことは確かにあるんですけども、その夢の続きではないんですよ。あ、なるほど。自分たちの夢の続きを追わせるためにこう挑戦するわけではないし、ドラムをやらせたわけではないんですよね。だからそれ全然別人格で あって、なんか親の夢を追わせる道具にはしたくないし、彼女を常にこう見ていたからこそこの決断しか今なかった、なるほど、あのベストだったっていうだけであって、なんかすごく自然なんですね実は。なんかよく自分のすごく偏見も入ってますけど、よくいる親でこうなんか自分の希望というか希望をこう子供に持っていて、それをこうやらせるみたいな、私は絶対そうしたら逆に言うと子供はやらないと思うし、自分が好きで やってないじゃないですか。それってなんか自分はいい意味で希望を持ってなくて、こうなんだろう、私の両親は本当に最初から自分、私っていう人がこう一人の人間として扱ってくれてて、そしてリスペクトしてくれてて、そして自分の中では結構特に小さい頃だと本当にずっと一緒にいてくれたんですね、うん。それはすごく嬉しくて、そしてこういつもこう読み聞かせをしてくれたりとか、一緒に公園行ってくれたりとか、こう一緒に触れ合ってる時間っていうのは本当に大事なんじゃないかなって自分は思っていて、そしてその自分のこうやりたいことっていうのは邪魔しないし、なんかこれをやってほしいなっていう希望も押し付けない、それは本当になんだろう、一人の人間としてそれは大事じゃないかなって思うので、なんかすごい感謝してます。結構育児にしっかり関わってらっしゃったんですね。
そうですね、本当に公務員やってた時も5時に仕事終わって5時15分に家にいるみたいな。もう絶対帰ってくるんですよ。もう今の時間はもう戻らないっていうのがやっぱりその特に一桁台の年齢の時はもうとにかくなるべくまあそばにいたいというか、本当漏らさずその成長を見守りたいし助けてあげたいっていうのは、うんうん、本当に思いましたし、本当読み聞かせの話もありましたけど、本をたくさん読む子になってほしくって、音楽だけじゃなくていろんな世界のことに興味を持ってほしいっていうのがあって、本当に本をたくさんたくさん読ませたっていうことも彼女のいろんな関心興味関心につながってるんじゃないかなって思いますね。チームとしての家族っていいですね。いいですね、うん、なんかすごく対等な感じがして、うんうん、なんか新しい関係がなんか見て取れますね。さっきおっしゃったオープンの子育てとつながるんですけど、はい、教育ですね。まあ、2つ質問これくっつけても聞いちゃいますけど、音楽教育と教育、もう陽子さん日本の学校にも行ってたし、まあ、今後アメリカでも行くと思うんですけど、教育なんかどんな風になるといいなとか、なんかどういう風に考えていることありますかね。そうですね、はい、今のこう日本の教育もいいなと思うんですけど、うんうん、でもこうもっと生徒がこう教えたいとか、うん、こう先生に方に教えたいとか、こう自分が教えることで気づくことも多いですし、自分も先生側になってみるっていうのは結構あったらいいんじゃないかなと思っていて、こう言語化できるっていうところもありますし、そしてもう一つは先生方がもう少し休んだ方がいいなと思ってて、こう働きすぎるとやっぱりこう家族との時間もなくなってしまいますし、そして世間のことを知る時間もなくなってるんじゃないかなと思って、だから結構なんだろう、生徒の話を聞いてても何それで入ってくるみたいな、なんかトレンドがね、分かんない、トレンドが分かんないみたいな、それなんかそれは自分的にこう先生が遅れてるんじゃなくて、先生がこう先生方がこう今の世間に触れる時間が少ないからなんじゃないかなと思っていて、そしてこう部活とかの顧問もやってるともっと時間がなくなるっていうところで、なんかそれはこうちゃんとしたこうプロの方に任せるっていうのがこう生徒側もいいし先生方にもこういいことなんじゃないかなと思って、もっと休んでほしいなって思いますね、うん、やっとそういう議論が出てきました ね、日本で遅かったですよね。遅いですよね、なんか先生を批判してばっかりやった。そうなんですよ、先生も大変なんですよね。なんか大変そうだから、うん、逆にその大変そうな先生たちを生徒が見るとそういう大人になっちゃうし、うん、こう逆に心配でし、うん、心配だなって思う。いや本当におっしゃる通りですね。しそしてなんかこうなんかなんだろう、そういうその疲れってこうちょっとこうなんだろう、イライラが出てくるのを当てられるのも生徒なので、いや当てる前にちょっと当たってくるので、うん、それない方がこっちもやりやすいなと思って、うん、教育って未来そのものなんで、うん、そこにもっと踏襲していくっていうか、うん、そういう意味でやっぱヨーヨカさんみたいなね、うん、そういう12歳とか若い人たちがこうやって発言する場が増えた方が、うん、なんか意見通っていいですよね。やっぱりなんかこの国に対しても、うん、まあ、今18歳から選挙、うん、はできたりとかしますけど、もっとなんかそういう権利をもらえなくても、うん、こう発言するだけでも変わると思うので、うん、なんか、うん、もう少し若い頃から、うん、こう国に対するアンケートとかできればいいなってすごい思いますね、ニュースとか見てると、うん、そうですよね、うん、分かりました。最後の質問になっちゃいました、はい、10年後ですね、10年後ゆうかさんは何をされてますか。はっきり言って分かんないですね。全く分からないですし、はい、プランもないですけど、うん、でもこういつも長期的な夢として言ってるのが、うん、こう
自分は今ドラマーとして活動してるんですけど、うん、こうアーティストとして活動したくて、例えばミュージシャンの中だとマルチプレイヤーだったりとか、こうレコーディングをやったりとか、作詞作曲だったり歌を歌うってこともやりたくて、こうそこで言うとこういろんな方とフューチャリングで曲を作ったりとか、10年後はいろんなそういう曲があればいいなと思いますね。そしてその自分の音楽っていうところで世界のいろいろな問題、例えば貧困だったりとか、うん、こう戦争だったりとか差別だったりっていうのを少しでもなくしたいなと思っています。そしてこう次の世代の人たちがこう挑戦、こう世界に挑戦するときにこうなんだろう、まあ、かなりこの挑戦にあたってすごいやっぱ若い12歳ってことで非常に苦労してきたんですね。なのでそういうこう挑戦するときにこう苦労せずにこう挑戦するってことができるように道のりというか作ってあげたいですし、そういう方が出たら私の経験だったりとか体験を生かしてこう手を差し伸べたいなとは思っていますね。開拓者っていうかファーストペンギンですもんね。そうですね、道を切り開いて結構いろいろビザを取る中でも、うん、こう13歳未満の情報が全くなかったりとか、こう13歳未満はこう面接に行くのか行かないのかみたいなことがこういろんなところに問い合わせても、うん、こう全然前例がなくて、なのでいろいろ困ったりしてるんですけど、やっぱりそういう人たちはもっと若い人で次全然出てくると思うので、そういう時にこうその時の状況だったりっていうのをこう一つの情報として手助けできればいいなと思ってます。本日の9クエスチョンズこれで以上となります。ドラマーのヨヨカさんとお父様の相馬明文さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで、まあ、はい、9クエスチョンズ史上最年少で12歳のゲストヨヨカさんでしたけど、はい、佐々木さんどうでした？そうですね、もういろいろ学ぶところがあったんですけど、はい、2つ特に印象に残ったのが、はい、やっぱオープンな子育て、パブリックな子育てということで、うん、はい、昔の日本には結構あったかもしれないですけど、今ちょっと家庭に閉じちゃうところがあるので、ね、はい、やっぱり子供を公共財っていうか、まあ、財っていうとよく見えますし、公共の宝物としてなんかみんなで育てていくみたいな、はい、そういうところが必要だなっていうところと、もう一つやっぱり子供を子供っぽくばっかり見なくてパートナー、うん、まあ、対等なパートナーみたいな形で対話するっていうか、うん、そういうふうにやっていくことでまた違うものが見えてくるんだろうなというふうに自分の子育てにも、うん、生かせる教えがいろいろありました。あ、どうか分かんないですけど頑張ります。いやでもオープン、そのお父さん、はい、相馬さんが、うん、なんていうんですか、自分が不完全だからみんなに関わってもらいたいというのは、うん、まあ、なるほどなと思いましたよね。そうですね、竹内さんはどうですか？いや僕も今14歳なので、うん、もうちょっとオーバーしちゃってるの。12歳でも、はい、よよかさんに教えられたのは年齢じゃないってことも教えられたので、ちょっとオープンにしていこうかなと思って。いいですね、はい、はいはい、ということでビジネスディープインタビュー9クエスチョンズ、次回もお楽しみに。